どうもはずむです。本日はですね、女性 YouTuber のエイミーさんとコラボ動画を撮影したんですけども、ちょっと本日のですねコーディネートも見させていただこうと思いまして動画を撮っております。エイミーさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ネックレスからよろしいですか？はい、このネックレスはこの部分はいただいたもので、フランスのお土産みたいなんですけど、あとこのチェーンはキワ製作所で自分で買ってきて、じゃあ DIY 的なちょっとそんな感じでつけてます。トップスはどちらなんでしょうか？これは実はユニクロなんですよ。ユニクロ、ユニクロで1000円の、ユニクロ U とかではなくて、じゃないですね、普通のユニクロ、はい、普通のユニクロのラインで売ってます。ちょっとバッグよろしいですか？はい、はい、こちらのバッグは一世三宅のプリーズプリーズで、はい、どこかのアウトレットで2万円ぐらいでした。プリーズプリーズも。そうなんですよ。プリーズプリーズ。プリーズ以外は初めて見たかもしれないです。あ、そうですね。プリーズじゃないんですよね。珍しいですよね。ちょっとこう、なんていうかな、折り紙の折り目みたいな。加工がしてあるんですね、ちょっと。はい。雨でも使えます。確かに。そして、はい、あ、アクセサリー先に。アクセサリーは、これ本当にプチプラの安いものなんですけど、はい、この指輪2つは韓国で買いました。こっちがなんかシルバーで2300円ぐらいで、安い。こっちが300円ぐらいちょっと素材わかんないですけど、ブランドとかじゃないってことですね。じゃないですね。でブレスレットですか？これはユナイテッドアローズで買った、はい、フィリップ・オディベール。ああ、はいはいはい、はい、ですね。これもそんな高くないです、ね、そうですね。結構なんかコスパがいいというか、コスパいいです、ね、重ね付けしてもいいぐらい、そうです、お買い得なイメージ。1万円ぐらいでした、ね、うん。そして、はい、スカートが、はい、こちらが堺ですね。堺ですね。これはシャツを再構築したスカートになって、すごいですね。これがそうですね、今日の主役、サンダルも結構主役なんですけど、ここを結ぶと、あ、ちょっとこう、はい、変形というか、変形になりますね。ちょっとここが絞られるので、マーメイドシルエットみたいな、なるほど、感じになりますね。感じ。そして靴が、はい、これがトーガとスイコップのコラボサンダルになりまして、ほんとつい最近発売されたものになります。動画でご紹介されてた、はい、そうですね。なんとかゲットできた一足になります。すごい履きやすいです。履きやすそうですね、はい、でちょっと厚底なので身長も出てくれますね。なるほど、はい、2周ありがとうございます。なんか今日のこのコーディネートのポイントといいますか、なんか決めたところというか、もうこのスカートが超主役で、このスカートのベルト部分がちょっと黒になってるんですね、はい、でこの黒に合わせてちょっとトップスとサンダルを黒にして、なるほどって感じですね。了解です。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ということで本日はですね、女性ファッション YouTube のエイミーさんのコーディネートをちょっと撮らせていただきました、はい、少しでも面白いなと思っていただけましたら、ぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。します。概要欄にエイミーさんのチャンネルのリンクも貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。